このままじゃレイジさんが。仕方ありません、被告人は無罪です。はい、無罪。そんなんで決まっていいのか。円満解決、エンマちゃん。ここはどこだ。レイジさん、目が覚めましたか。ここは裁判所です。レイジさんは被告人になっちゃったんですよ。はあ、ここ最近働きすぎてましたからね。レイジさんは働きすぎ罪で起訴されて。そんな罪があるか。とにかくもう始まります。法廷に行きましょう。おい、これより被告人犀賀レイジの裁判を開始する。罪状は働きすぎ罪。その罪本当にあるのかよ。被告人は静粛に。では検察官、前へ。はい、検察官のヤマと申します。あれはヤマ、一体何が起こってるんだ。審理開始。被告人犀賀レイジは多くの場所で働きすぎました。これは他の労働者の就労機会を奪う極悪非道なものです。俺はただ真面目に働いてただけだっての。静粛に。検察側は被告人犀賀レイジに死刑を求刑しますわ。重すぎんだろ。安心してください、レイジさん。弁護士の私が必ずレイジさんの無罪を勝ち取ってみせます。なんでお前が弁護士なんだよ。弁護士費用は100万円になります。金取んのかよ。ローンも受け付けてます。そういうことじゃない。本法廷では陪審員がおります。無作為に選ばれた彼ら5名が中立、公正、慎重に結果を判断するので、そのつもりで。男が5人か。では弁護人のエマさん、反論はありますか。もちろんです。レイジさんが働くのはレイジさんの自由。弁護側は無罪を主張します。陪審員席の反応は何にも響いてねえ。ラチな穴が深いと思う。俺は検察の山ちゃんかな。被告人の男、可愛い子に弁護されて羨ましいな。何の話してんだあいつら。山はリズメが得意なので、正々堂々戦っても負けるかもしれませんね。こんな適当な罪状で死刑になんてなりたくないぞ。エマ、報酬なら払うから何とかしてくれ。はい、いただきました。私にいい考えがあります。裁判長タイム。休廷ね、休廷。では皆さん10分ほど休廷。エマのやつトイレに行ってたけど、本当になんとかなるのか。お待たせしました。エマ、一体どこに。ここです。たくさん働くということは果たして本当に悪いことでしょうか。被告人は多額の借金を返すために一生懸命働いているんです。よって被告人は無罪です。わあ、これは無罪だ、無罪だな。はい、満場一致で無罪。はあ、水着で弁護。突然水着になるだなんて何を考えてるのエマ。こんなのただの色仕掛けじゃない。神聖な法廷の場でなんてことを。誠意を見せてできです。現に陪審員の皆さんには私の誠意がしっかりと伝わっているようですし。静粛に。検察官、反論はありますか。あります。エマが脱ごうがどうしようが、犀賀レイジの罪状は変わりません。うん、それはそう。彼が働きすぎたせいで求人倍率は上がり、我が国の労働者の平均賃金は下がり続けています。なんで俺のせいになってんだよ。それは確かに困るな。うん、有罪な気もしてきた。ヤマちゃんがそう言うなら有罪だな。お前らそう簡単に説得されるなよ。レイジさんは世の中の役に立っています。なぜなら雇い主の仕事を助けているからです。よってレイジさんは無罪です。そうだよな。俺もそう思ってた。無罪しかねえ。あなたたち分かりやすすぎでしょ。裁判長、休廷をお願いします。はい、では10分の休廷。やまったら勝てないと思って逃げ出したんですかね。だったらいいが。ではそろそろ審議を再開します。いいですか皆さん、犀賀レイジは働きすぎの異常な人間です。そんな異常な人間を野放しにして困るのは一般市民なのです。ですから犀賀レイジは極刑に値します。トイホワー、極刑、極刑、間違いない極刑だ。極刑コールするな。っていうかお前ら単純すぎだろ。逆転に次ぐ逆転。レイジさんの借金は45億円もあるんです。漁場酌量が必要です。なら無罪。無罪だな、無罪だった。そんなだらしない体の女より私の言うことを聞いてください。犀賀レイジは極刑がふさわしいのです。今日はナイスレンダー。山ちゃんの言う通りだ。やっぱり有罪だな。誰がだらしない体ですか。素晴らしいプロポーションでしょ。こそ貧相な体のくせに。健康美と言ってちょうだい。美しいモデル体型への嫉妬心で目がおかしくなったんじゃない。静粛に、静粛に。このままではラチが開かないので、どうしたものでしょうか。エマちゃんとヤマちゃんの対決希望。ローション相撲勝負とか。いや、ツイスターゲームだろ。二人のプロレス見たいよな。見たい見たい。
では厳粛な協議の結果、弁護人と検察官がプロレスで勝負ということで。裁判どこ行った？バカバカしい、付き合いきれないわ。おや、逃げるんですか？じゃあ裁判は私の勝ちということで。はあ？やってやろうじゃない。そんな貧相な体見せつけてんじゃないですよ、この変態が。はあ？最初に脱いだのはあなたでしょ、露出魔。無罪って言ってるでしょ、貧乳女。有罪だって言ってるでしょ、この痴女。もう俺関係なくなってる。無罪って言ってるでしょうが。これは、この技はレイジさんの必殺技です。悔しい、エマなんかに負けるなんて。ヤマ、あなたの負けです。それにレイジさんは働き詰めじゃないんですよ。私にこんなプロレス技をかけられるんだから。そんな、ギブアップ。おー、決まった。逆転無罪だ。裁判再開。勝者弁護人。やりました、私の勝ちです。こんなの裁判じゃねー。裁判の結果は、最初から最後までよくわからんかったが、とりあえずこれで無罪か。レイジさんやりましたね。いやすごいですね、私は。ああ、なんだかんだ助かったよ。ありがとう、エマ。いえいえ、いいんですよ。約束の報酬はスイスの口座に。お前は一体どこのエージェントだ。けど、本当に払わないとエマに悪いかもしれないな。それぐらい体張ってくれたし。いや、二人とも、さっきのシミュレーションとっても良かったよ。は？シミュレーション？え、聞いてないの？新しい裁判体験のアトラクションのテストインのバイトだったんだけど、そっちの彼女がもう一人の女の子と君を連れてきてくれて。あれ、説明してませんでしたっけ？そういえばレイジさんは寝てたのを無理やり連れてきたんでした。ギブ！まあ、最初から言え！ギブ、ギブです。当然、エマへの弁護士費用が払われることはなかった。ファンアート紹介。たくさんのファンアートありがとな。ファンアートは引き続きツイッターで絶賛募集中です。紹介してもよければ、ハッシュタグエマエマ ED をつけて投稿してくれ。みんないっぱい書いてくださいね。大サービスでモデル料はいりませんから。必死か。私たちを助けると思って。チャンネル登録をどうかお願いします。お、さっ、レイジさんを助けられるのはあなただ